Hey guys! カオルです。ついに6月10日から入国審査が緩和となります。これで日本への旅行がより気軽になってきました。私も早く他の国に遊びに行きたいです。私も今までたくさんの国に遊びに行かせていただきました。でもどこの国にもルールっていうものが存在しますよね。私も以前イギリスに行った時に驚いたことがありました。それはトイレを使うのにお金が必要っていうことでした。日本は無料で公共のトイレも使うことができるので、なんでお金がいるんだろうっていう風に知らなかったので驚きました。やっぱこういうのも事前に調べていかないといけないなっていう風に気がつきました。他にも電車に乗った時にオーディオプレイヤーを持ってノリノリに歌って踊ってるお兄さんがいたんですね。すごい賑やかってびっくりしました。日本だとみんな携帯をいじってシーンとしているので、友達とお話しするのもちょっと気まずいなっていう雰囲気があるので、なんで他の国は楽しそうなんだろうなって思いました。このように初めて行く国だとちょっと不安になりませんか？私だけかな？コロナになってからもう2年経ち、久しぶりに日本に行こうって思う方や、この2年で子供ができたっていう方もいると思います。そんな皆さんに向けて今日は日本に来た時によく使う新幹線と電車のルールについてお話をしようと思います。では日本での電車、新幹線でのルール2つとアドバイス1つをお話しします。まず1つ目のルール。日本の新幹線とか電車では静かにしないといけません。声の大きさが大きくなければ家族、お友達とお話をしていても大丈夫です。ですが、大声でお話をしたり、歌を歌ったり踊ったりっていうことはダメなんですね。ただ、子供が泣いてるっていうのはもう気にしなくて大丈夫です。皆さん優しいので怒ったりとかはしないですよ。安心してください。でも、やっぱり自分が気になった場合は、新幹線だと車両と車両の間のデッキっていうところがあるので、そこで子供をあやしていれば大丈夫です。普通の電車だとそういったデッキっていうものはないので、目的の駅まで行っちゃいましょう。2つ目のルールは、食べたり飲んだりすることです。新幹線では飲んだり食べたりしても大丈夫です。駅弁と言われて、駅ごとに地域限定のお弁当が発売されています。新幹線での流れる景色を見ながら美味しいお弁当を食べることができるんです。一方で、ローカルの電車は飲んだり食べたりすることは禁止となっています。お菓子もダメなんですよ。ちょっとね、旅行期間中お腹空いちゃってポテチ食べようみたいなのもやめておいてください。特にこのコロナ禍ではマスクを取って電車の中で食べたりすることに関して日本人は結構気にしがちなので、じろじろと見られる可能性があるので、今の時期は特にやめておきましょう。続いては子連れでの新幹線に乗る時のアドバイス一つをお伝えします。私も子供がいるんですが、新幹線だと2時間3時間と長い距離乗っていることが多いんですね。そうすると子供の気分とかおトイレとか結構気にしちゃいます。そこで子供がいる方向けのおすすめの座席についてお話をします。まずおすすめの車両は11号車です。どうしてかというと、多目的室っていうのがあります。なんだそれって感じだと思うんですが、体調が悪くなったり、ママだと赤ちゃんに授乳をしたり、子供がおむつを替
変えないといけなかったりっていうことがあると思います。その時は車掌さんにお願いをすると、鍵付きの個室を貸してくれます。私も子供が小さい時は何度か使わせてもらいました。他にも11号車だとトイレが近いので、子供がおしっこ行きたいってなったとしても早く連れて行ってあげることができるので便利な号車になってます。で、やっぱこういった情報が日本では流れているので、11号車、12号車あたりは子連れの家族が多いんですね。なので、子供が多少騒いでいたり、泣いていたりしても、周りは家族ばっかりなので気になることも少ないです。安心して乗っておくことができます。あと、おすすめの座席っていうのは、各車両の一番前の席がおすすめです。一番前は足元が広くて、そこに荷物を置くことができます。海外からの旅行だと荷物が大きかったりするので、新幹線の上に乗せておくだけでは足りないと思うので、足元に置くととても便利です。なので、旅行に行く日が決まったら、早めにその席を予約しておくことをお勧めしています。このように、日本のルールは電車以外にも結構たくさんあるんですね。食べることであったり、お出かけのことであったり、これからもこういった情報をどんどん発信していきますので、日本に来る時の旅行の参考にしてみてください。子連れでの旅行が不安にならないように発信していきます。このチャンネルが参考になったなっていう方は、チャンネル登録やグッドボタンをお願いします。See you!